皆さん、こんにちは。私はナヨと申します。意欲を皆さんに意欲するならいいところについて紹介したいと思います。どこでしょうか。先月は私たちは4人グループで大阪へ旅行しました。今私が紹介するのは大阪へ有名な美濃滝です。美濃滝の行くのなら美濃駅から普通で30分ぐらいで行くそうです。でも山みたいだからちょっと50分ぐらいかかります。近いまで車でも行けます。美濃公園と美濃滝は特には虫と猿には有名です。駅から滝までたくさんお店やレストランが並んでいます。そして古いお寺と神社もあります。その旅行するとき、周りの住んでいる方々がジョギングしています。その周りの人に邪魔しないように旅行しましょう。公園には行ったときは虫の声で別の世界に行ったみたい感じます。それでは動画を見てみましょう。